ブラック川は、オーストラリア、クイーンズランド州、ノースクイーンズランドを流れる川。源は、クレートディバイディング山脈のベン・ロモンド・イースト近くに、発し、北東方向へ流れていく。流路は、おおむねハーベイレンジ開発道路沿いに進み、カタラクト山とブラック山を過ぎて、ボール平野を流れる。クルワー付近で、ブルースハイウェイが川を横切り、ヤブルーとビーチホルムの間、 タウンズビルの北西およそ1 0トルで、川は3五回に注ぐ。ブラック川は3 3トルを流れる間に8 4ルを流れ下る。流域面積は1060平方キロメートルで、これには36平方キロメートルの河川湿地、10.6平方キロメートルの川口湿地が含まれている。ブラック川では、 22種の魚類が確認されており、グラスフィッシュ、ハゼの一種アワスアクリトシス、トウゴロウイワシモク、トウゴロウイワシカクラテロケファルス赤の一種、クラーテロセファラススターキュスモスカレム、カワアナゴカの一種ヒプソリアトリスアウレア、オオクチユゴイ、バラマンディ、イセゴイ、レインボーフィッシュの一種メラノーテニアスプレンディーダ、スプレンディーダ、クロホシマン十代、シマイサキカコトヒキゾクコトヒキなどが生息している。 川の名は、牧畜業者、商人として活動した、タウンズビルの開拓者、ジョン・メルトン・ブラックにちなんだものである。タウンズビル郊外のサバーブである、ブラック・リバーは、この区域の北部を通る、ブラック川から名付けられている。支流であるアリス川は、何19度15分00秒、統計146度37分59秒。 波19.25000度統計146.63306度 -19.2500146.63306 でブラック川と交流する。アリス川はタウンズビルのサバーブの一つであるアリスリバーの西側の境界を成している。ありがとうございます。